どうも、このまるです。キータロです。今日はミッションミッションエピソード5の3についてやっていきます。前回までは、プルプルプルリンで有名な直樹さんのところで終わって。有名だった。なんか、あの動画さ、自分たちで話したやつ、もう一回聞いたんだけどさ、うん、めちゃくちゃプルプルプルリンについて言ってて、しつけーってなったからね。まあ、そこ注目する人なかなかいないかもしれないね。いやいや、でもだいぶ癖あるよ。めっちゃ面白いよね。いや、まあそうだね。確かに、それはそう。うん。なんかすごい気になるわ。うん。で、まあその後ね、また何人かオーディションの様子映って、もうほんとダンスうまい方めっちゃ多いなみたいなイメージなんだけどさ。うん。ね。で、その次にマーゼルのメンバーとしては、佐野栄樹さんか。うん。いや、なんかさ、この方ダンス、すごい上手だなと思ったけどさ、まさか未経験と思わなくてびっくりしたんだけど。ねえ、いや、本当に、すごいよね。普通に経験者みたいな動きするよね。いや、そうそうそう。ね、歌はさ、レッスンされてたけど、ダンスは未経験って。でもさ、うん、ほら、私の持論でさ、スポーツマンってダンスやると上手いみたいな説あるじゃん。ああ、そうね。そう、K 君もそうだし、NMB、アーヤンとか、ね、急にわからん、大丈夫アーヤンわかるみんな。あと、JO1 の川岸匠くんもそうだし、うん、元 X1 のヨハン、まあ、今 WeI のヨハンね。うんうんうん、そう、とか、なんかその、未経験だけど、ダンスやったら結構飲み込みも早いし、すぐ上達するみたいな人多いんよ。うんうんうん。そうだね。だからさ、なんかレッスン、受けてなくて、このお上手さならさ、すごいダンスレッスン受けたらめっちゃ上手くなりそうじゃない？ああ、確かに。そうだね。結構このなんかさ、栄樹さんの紹介の VTR みたいなさ、バックで流れるけど、割と外とかでさ、一人で踊ってたりとか、だからこれ全部独学とかってことだもんね。うんうん。うんうん。すごい。なんか、結構なんだっけ？その後に流れてたのは、なんか、動画、ダンス動画とかも見て、そのまま振り真似して、みたいな、とかも言ってたから、うんうん、なんかすごい飲み込みも早いし、センスがいいんかもしれんね。ああ、そうだね。あとやっぱさ、スポーツマンでさ、やっぱいろいろ自分のさ、うん、なんか自分の体の動きとかさ、自分がやりたいことに集中したりするだろうから、うん、なんかその集中力もすごそうじゃない？ああ、そっかそっか。うん。そっか、そうだよね。その YouTube でコピーダンスをって。うん。あれだもんね。作った人の前でやるやつね。めっちゃ怖いよね。そうそうそう。見てくれてたの？とかって言ってたよね。すごいね。まあだから映像で覚えられるのはとても素晴らしいし、って言ってるのも、まあなんかポイントっていうかね、すごいいいことなんだね。やっぱりね。うんうんうん。だからこっから、まあこっから合宿行くと思うんだけど、マジでここからの成長が楽しみだね。彼も。うん。そうだよね。マーゼルになったってことだからさ。だから結構さ、その、他の前の動画とかで紹介したけど、その、ね、結構ダンスさ、もうすごい世界大会とかさ、もうなんか優勝みたいな人とかもいる中、未経験で、まあ、デビューまで持ってったってことだから、うん。なんか面白いね。すごいね。見物だね。ああ、確かに。いや、見物だよ。てか、すごいね。てか、未経験やっぱすごいよ。うん、だってさ、うん、なんか、他の未経験でやってる人、オーディションでいくつか何人か見てきたけどさ、他のオーディションとか、うん、もちろんザ・ファーストでもそうだし。でもやっぱなんか、その感じではないもんね。なんだろうね。うん、いや、そうな。なんか、川岸匠バージョンって感じ。確かに確かに。なんか覚えるのは大変かもしんけど、最初。その覚え方とかさ、うん。なんかそこさえクリアできたらすごい、マジで、すごいことになりそう、彼。うん。いや、すごいね。なんか本当に未経験なのって言われるタイプの人だよね。うんうんうん。おもろ。うん、てか、やっぱバラエティに飛んでるね。もうここまでさ、今うちらが追ってきたマーゼルのメンバーだけですら結構タイプ違うし、すごい面白いなって思うんだけど、うん、ね。バラエティ飛んでるよね。飛んでる。すごい個性的揃い。ね。個性派揃いだね。うんうん。で、次が、ハヤトさんね。うん。いや、ハヤトさんさ、なんかめちゃくちゃ、動きが、なんか、可愛らしい動き多いなと思ってたらさ、やっぱガールズのヒップホップだっけな。うんうんうん。うん、やっててさ、すごいさ、なんだろう、提供された、彼から提供された映像もさ、すごい、女性の中に混じって、多分、K-POP っぽいやつかな。なんか踊ってたりして。ね、また違う特徴がある方来たと思ってさ。ねえ、そうだね。ねえ。いや、どうなるん？なんか、おもろくない？何この、なんかいろんな人材。うん。いや、そうなん。しかもさ、彼もさ、その経歴すごくて、なんか、子役やられてたんだよね、うん。特撮ドラマとか、大河ドラマに出てたって。うんうん。あと、盾、乗馬、ピアノとか。なんか、多彩じゃない？確かに、すごいね。多彩っぷりがすごいね。ああ、だからなんかさ、堂々としてるんだね。なんか、緊張してるんだろうけど、うん。なんか、基本的にはすごい堂々としてるじゃん。そうだね。
うん、すごいね。なんかいろんなオーディションやってきたんだろうね、きっとね。あー、そっかそっか、それはそうだね。子役とかやってるから、そういうオーディションっていうもの自体にも、うん、慣れてるって言ったらあれだけど、経験めちゃくちゃしてきてるんだろうね。でも本当なんかバイグッバイ見てもやっぱそうだね。なんかステージ慣れしてるっていうか、見せ方とか、なんて言うんだろう、なんかここはこう見せようみたいなのがなんか明確にある感じするね。うん、そうだね。なんかだから表現するっていうのにすごい長けた方なんだろうね、きっとね。うんうんうん。いや、そっか、おもろ。え、でこれで5人か。あ、そうだよね。うん、これであの3人以外のプラス5人か。すごいね。なんかおもろいね。どうなるんだろう。やばい。っていうか、面白さでしかないね。うん。え、マジで雰囲気違うね。もうさ、この段階で BE:FIRST と全然雰囲気違うなって思うよね。うん、思う。まあ、社長がさ、いつぞやのインタビューで、なんか BE:FIRST は、なんか色紙にさ、自分が好きなように、先の人からでかい文字でバーって書いてって、どんどん小さくなるみたいなさ、後の人が。って言ってるけど、うん、なんかマーゼルは結構きっちりと分けて、書いてくみたいな。なんかその性格の違いとかも言ってたし。ってことはなんか噂されてんのは、BE:FIRST はなんか男子高生か、まあ高校の、公立のなんか男子校みたいな感じで、うん、マーゼルはちょっと私立っぽいのかなみたいな、なんか雰囲気ね。いや知らんよ。うん、なんかそういう感じなのかなみたいな言われてるじゃん。うんうん。まあ、ちょっと私立感かどうかちょっとわからんけど、とりあえず、なんか結構なんか香る匂いが違う。匂い？なんか匂いが違う、うん、雰囲気が。うん、そうだね。なんて言うんだろう、この感じ。そう。だけど、もうほんと個性に富んでるっていうか、なんか、バラエティボックスみたいな感じ。ああ、そうだね。そっか。またさ、しかも、この5人と、まあ今、強化合宿に行ってる3人との、こう、絡みみたいなのめっちゃ楽しみだね。うん。そうだ。そうだ。そこが出会うんだもんね。うんうん。なんか割とさ、今、強化合宿に行ってる3人って、ほんと BMSG っていう感じがするじゃん。うん、すでにするね。うん。そう、なんか勝手になんか、まあ馴染みがあるからっていうのももちろんあると思うんだけど、なんかそういう BMSG っていう雰囲気の人と絡んだ時に、なんかどうなんだろう。一緒になんかどんどん一つになっていく過程がまた見れると思うとね、楽しみだね。いやー楽しみ。そうだね。だから、あの強化合宿の3人が、またこの合流して一緒になんかカリキュラムっていうかやっていくってことだよね、きっとね。うんうん。苗場とかでやるんじゃない？だから。苗場行くんかな、ま、あ、みんながプラス苗場に合流ってことだか。うんうん。なんかそんな気がするね、勝手にね。うんうん。そっか、だから、そうだね。三人とどう化学反応を起こすんかとか、そういうところもそうだよね。やっぱあそこがさ、まあ土台っていうか、あそこがグループの、あの三人とどう合わさっていくのかみたいなところだよね。うんうん。でもなんか最初はあれなんかね、やっぱ、あの、強化合宿にいる三人が引っ張っていったりする場面が多いんかもしれんね。うん、やっぱり言うても、あの、練習積み重ねてきてるし、うん。もうなんていうの、先にさ、絆ができてるところだからさ、あそこは、3人で。いや、そうだね。うん。そこにどんどんこう溶け込んでいくみんな、みたいな。で、うん、3人ももちろん5人に対して、まあ5人じゃないか、最初は12人だもんね。うん、いろいろややこしいね。そう、そうなん、そうなん。そっか、だから、今はさ、今回1人ずつさ、紹介されてたけど、そっからまたね、あの、また曲披露とかして、12人になってくんだもんね。わあ、そっかそっか。おもろ。社長が、まあ、終わった後の感想みたいなことを言ってるけど、まあ、なんか、食らっちゃうじゃないですかって、やっぱ、ね、見てると食らっちゃうって話してね。うん、精神的には、なんか実は今そんなに食らってないって言ってるけど、でも食らわないようにしているっていうのがなんか、おーみたいな。なんかちょっと違って面白いな、みたいな。確かに確かに。なんか意識してんだろうね。うん。なんせ忙しいからな。BE:FIRST は大事な時期だし、エディ・ルイ・タイキもアルバム作ってて、っていうタイミングで、まあ多分、あと水面下で BMSG のフェス、BMSG フェスとかもいろいろさ、絶対準備してたらだろうしね。うん。うん。ダメージを食らいながらやるべきなのか迷ってんのか。いやだからこれがいわゆるあの名言だけど、結婚しているから好きになっちゃいけないみたいな、そういうやつだよね。うん。そっか、なんか大きな感想でもちろん言ったけど。でももうなんか社長って結局人が好きだから、やっぱその人にすごい感情移入するじゃん。まあ、ザストの時からそうだけど。うん、うん。なんだろう、もう社長の、うんうん、もう人間性がそうなんだよね、そもそも。うん。うんうん、だからもう、なんて言うんだろう。もうしょうがないっていうか避けて通れないよね。なんか意識してるけど好きになっちゃいけないとか。もうね、好きだから、それは。なんで聞いたらさんのあの、誰もう好きです、それは。うん、確かに。
で、あとは、最初も言ったけど、やっぱザ・ファーストを通して、理念がある程度分かった状態で受け入れてくれてるから、もうすでにこの段階でみんな、音楽は好きな方がすごく多い。うん。それすごい楽しかったっていうところで、その中でもやっぱり何人か、自分がやるべき方だという子はいたので、それはすごく嬉しかったです。なるほど。自分がやるべき方っていうのをなんか分かるのかね、自分で。なんか自分だったらうまくいかせそうって思うってことか。あー、そっか。なんかそれ興味深いね。いや、そうな。なんか、その基準どういう感じなんだろうね。なんか、直樹さんは、プルプルプルリンで有名な直樹さんは、うん、パッと見た感じ、なんかあんまりこう、やってるイメージがないというか、なんか社長がどういう風にするのかがあんま想像つかんくて。うんうんうん。でも、まあ、結果的にマーゼルだし、合宿にも連れてってるしっていうのを考えたら、基準どこなんだろう、面白みたいな。ね。だから、そうだね。なんて言うんだろう。他でも、この素材は生きるだろうけど、いや、自分がやりたいっていうパターンもあるだろうし、だから他ではちょっと難しそうだけど、ね、自分だったら活かせるよっていうパターンもあるだろうし、なんて言うんだろう。あ、なるほど。うん。でもなんか社長は後者の意味合いのが強そうだよね。ああ、なんかそう思っちゃうよね。うん、うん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 、なんか俺だったらめちゃくちゃその人に合ったプロデュースできるよみたいな。いやでもどっちもじゃない、やっぱ一緒にやりたいみたいな。ああ、そっかそっか、そうだね。他に渡したくないこの人材っていうのももちろんあるもんね。うんうんうん。そっか。でもそう、でもそれをブレーキかけてるもんね今、なんせ。そうなん、そうなん。乙女じゃん。で、8月1日にオーディション3次選考会になるんだね。だから本当にこれ終わった後に夏の合宿っていう感じなのかな。ね。まあそうだよね。多分夏休みとかに合わせてきてるんかね、こういうのってね。ちょっとわからんけど。あー、そっかそっか。それもあるかもしれないね。まあ全員が全員学生さんではないとは思うけど。うん。うん。だからそれだよね。なんかさ、噂されてるのがさ、BMG フェスで、なんか塊、ちょっと若い男性の塊がいて、その方が結構ギャーって、フロート来た時にわーみたいになってたって言われてるじゃん。うん。で、それがマーゼルじゃないかって言われてるじゃん。あー、確かにそんな、コメントでいただいたんだっけ、なんかそういうのあったね。うん、コメントでいただいてたと思うよ。うん。だから、まあ、多分そこぐらいまでには決まってるか、もしくはもう結構ファイナル間近っていうか、その最終段階、うん、とかかもしんないね。そっか、じゃあ9月の半ばぐらいだったから、フェスが。だから、1ヶ月半ぐらいか、こっから、この今8月って言うから、頭。じゃあ割と展開早いね。いや、でもオーディションってそうだもんね。展開早いよね。うん。そっか。うちらはさ、一週間ごとにさ、細切れでさ、公開されたものを見てるけど、割とギュッとしてるもんね。そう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 。うちらあと引き伸ばしすぎみたいなとこあるからさ。いや、すべて。はい。それは反省点。反省点でか。もうザストでね、思い知ってるから。いや、すごいね。この1ヶ月とかさ、なんか半年とかでさ、最初の、なんかもう、なんだっけ、最初に書類とか送ってる段階から多分半年とかそれぐらいだと思うんだけど、そっから本当運命変わるもんね。いや、そうだね。面白いよね、オーディションってね。いや、面白い。そうだよね。わー。受けたん？オーディション今。今なんか染みとるけど受けたん？なんかさ、今さ、ちょうどさ、その社長がさ、体育館みたいなところで、まあ、なんか立って、なんかみんながずらっと並んでるシーン見てたけど、うん、なんか自分もそこに立って並んでるような気持ちになっとったわ。受け取るやん、それ。そうそうそう。で、一応次回予告になったら、チームを分けて一つの課題曲を振りを入れてパフォーマンスするっていうやつだね。うん、で、三つに分かれるのかな？いや、四つか。わ、そっか。もうお名前とかも出てるからね。そうな。もうグループ分けをされてるしね。うん。なるほどね。いや、いよいよだね。なんかすごいオーディションっぽくなってきたね、どんどんね。なってきた。だからさ、マーゼルのメンバーは明かされてはいるけども、誰が合宿に進む12人かわからないから、もう、それ楽しみだよね、うんうん。こっから誰が残ってくんかみたいな。うん。いや、そうだね。いいね。うん。いやー、オーディションらしくなってきたね。ね。まあ、だからさ、次のミッションの配信が楽しみだよね。そうだね。